こんにちは、黒田和義です。今日もご視聴ありがとうございます。今日はですね、もうクリスマスも近づいてきましたから、懐かしいバックナンバーのクリスマスソング、懐かしいと言っても毎年かかるので、この曲は非常にかっこいいし僕も大好きですね、これの叩き方を解説していきたいと思います。最初のフィルインなんですが、こういうドッタンドッタンっていう始まりがすごく多いんですね、ポップスって。表拍で裏からこう跳躍して入ってくるのですごいおしゃれになりやすい。でね、ここのここが裏拍で押してみたいな、ドッタンドッタンスネアをして、でこう、この曲跳ねてるので、なのでこのアップダウンをというふうには使わずに、使うとしたらこの裏側に跳ねた16分音符があるんで、なら表だけでこう弾ませて叩く。でここにこう裏拍の音がこう入ってますが、この音は足でも、というふうにやっていただければ。で、ダラリラジャンジャンっていう決めが、そしたら、1回目は ×1 タチェットって書いたので、ここはずっとドラムお休みです。で、B から入っていきますね。 B はここで決めて、タッカタンって止まったらメロディーがダララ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 ラが入ってくると、ここのここが空になるところですね。2回目はワンというふうにタッカタンタンタカタタンというのが入っていますね。タンタカタンはまあボレロのタイプで、右左でいくか、まあ3ストローク、まあ、どっちかでいいかなと思います。でサビになったら、まあ、ハイハットのハーフクローズ、まあ、これで盛り上げましょう。やっぱこのシャンシャンの感じがやっぱクリスマス感を煽るのでいいかなと思います。まあ、ライドに行ってもいいかなと思いますね。でという裏側のフィルインが入っていますが、作りがシンプルになっていますので、ドラムはちょっとこのトリッキーな4分の2のとこですね。ここは8、2、3、4で、まあ、シェイクのここの、バスラの裏とかにとかスニア、ここ1、2、3、まあ、まあ全部どっちでもいいです。これあの装飾音符なのでこれでもいいし、というふうに裏から表にこう、まあ、跳ねてるのでその表現するのに、裏拍の音を入れてあげるので、スネアでもバスドラでもどちらで入れても大丈夫ですね。でフィルインが4分の2のところに入ってたこのタンタタンタタンっていうのはすごくよくポップスで使うね。まあ、シンコペーションが増えるので、非常に使いやすいと思います。2括弧の方はですね、タンタタンタンタン、ちょっとややこしいですが、手順的にはまあそんなにやりにくくはないですね。こう、まあシンコペーションしては同じ場所でという感じですね。で、間奏みたいなところがあって、ここはバスドラだけ。で、こう、クレッシェンドしていくんですが、クレッシェンドって、こう、こういう坂にならなきゃいけないので、だから、あんまり最初から上げすぎないように気をつけてくださいね。
で、C ダッシュでこう歌が、これ C ドロップと言います。サビのところでドラムとかベースがお休みしてて、サビなのに一回こう静かな感じになってて、でバンドが入ってくるっていうドラマチックなパターンですね。C ダッシュの途中は5小節目から1、2、3、4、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 
で、またサビに。あとはここはハイハットとスネアで、ワン、ツー、スリー、ね、じゃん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 って鐘のみたいなところに行くのにタムが入って、ダーン。で、最後は、ここの最初のメロディーのところのタントンタントン。で最後のとこはという決めで終わっています。非常にシンプルですが、まあ、かっこいいですね。こういうフィルインが、こういうところのドラマチックな部分とか小林武さんアレンジって感じがしますね。ここのフィルとかもすごく合理的ですね。ここはなんかこうちょっと停滞して僕はちょっとやりにくかったですが、なんか使い勝手とか的にはまあ途中でもっと加工しちゃうかもしれないですね、僕だったらね。という感じで、まあフレーズ的には非常にシンプルですが、まあ譜面を落としておくと、これバンドでですねこの時期やると思いますので、譜面ダウンロードできるようにしておきます。メルマガ登録していただいたらこれ譜面ダウンロードできますので、詳細の欄からメルマガ登録の方よろしくお願いします。以上、今回も最後までありがとうございます。クリスマスソングでございました。ありがとうございました。今日も最後までご視聴ありがとうございました。今日の動画があなたにとって面白いなとかためになったなと思われる方はいいねボタンを押してください。チャンネル登録の方もよろしくお願いします。私のメールマガジンがありますので、詳細の欄から URL がありますから、そちらで紹介ページの方で、ぜひメールマガジンのご検討ください。毎日僕からメールが届きます。ジャズドラムのこととか、ジャズの歴史のこととか、心理学のことについて、毎日動画とその解説をお送りしますので、よろしくお願いします。三大特典もついておりますので、ぜひご検討ください。それでは今日は最後までご視聴ありがとうございました。黒田和義チャンネルでした。